はい、どうも、リベです。月1企画、10万人の都市を目指す、企画ですね。やっていきましょう。シティーズスカイラインの、第4回目 ?4 ヶ月目。ということで、43,070 人からのスタートでございます。はい。まあ、他ってくだけでもなんか全然増えていきそうな感じあるんだけど、なんか今泥棒が、あ、これさ、もういらねえわ、ここ。ここなんか謎のさ、道がないじゃんね、ここ。ここに道路作る?まあ、一旦これもう、破棄しちゃおうか。これどうやって破棄するんだっけ?もうね、毎回操作忘れるんよ。これを、ん?これ、あ、いけたいけたいけた。で、まあなんか求人が足りないとか全然あるんだけど、これはアドバイザーで、あ、今搬出中だね。使用率 61%ゼロになったらまた変えましょう。そうなんだよな、求人問題。あ、これゴミ溢れとるやつやな。満杯なので、搬出モードに変えます。これ何?これなんだ?生産した商品を販売する店舗が足りません。おー、なんか初めて出たな。ってことは商店街の、なんか商店街やばいんだよな。やっぱり、教育された人が足りないんだよな。うん、なので、一応パネルからまず見ようか。ちょっとね、こっちが。操作方法毎回忘れるんだよな。月に一回しかやんないから。電力足りないから、まず電力やろっか。電力からやります。まあ、普通に、これ何?原子力発電所?やばいでしょう。原子力発電所やばいでしょう。これこういうとこ置いていいのか?原発。原発さすがにやめとこう。まあ、石油が一番、オーソドックスかな?ここ学校だったっけ?ここに立てて、電線を張っとかんと多分届かない。から、こうすると。はい。これで電気は、ああ、なんか廃墟がいっぱいになってきた。まあお金は増えてってるから、まあ大丈夫は大丈夫なんだけど、ただやっぱ需要がちょっとずつ伸びてるんで、どうしようかな。まずは、あれや。情報ビューで、あ、電力でもあれか。やっぱ原発とかやった方がいいのかな。浄水道が足りないんで、ここで今ろ過してんだよね。どういう状態になってるかわかんないけど、綺麗になってんのかな。水を汲み上げる場所を、てかもうこれ、ここのパネル買うか、左の。そうした方がええんちゃう?
水がやっぱ足りてないね。パネル買おうか。全体マップの、ここを、購入。で、水を汲み上げるのを2つ作って、つなげます。ここつなげて、こうつなげれば、汲み上がってくるよね。はい。そうすると水の問題もおそらく解決するんじゃないか？ああ、ゴミ問題がちょっとずつ出てきてるな。水は大丈夫だね。廃墟が多いな。廃墟潰してく？あれか。こうしてこうか。違う。廃墟潰してくか。だから人が足りないんだよね、おそらく。まあでもこんだけ長くやっとったら、問題も出てくるわな。そしたら、あ、でもゴミがやばいね。ゴミ搬出モードになってのが多すぎるから、ちょっとこれ見ていこうか。86%。56、96。さっきのここは56。一旦回収モードに2つ変えとこうか。うん。で、まあ、今度広げるエリア。まあ、ここが確かに増えたっていうのはでかいな。このエリアにまた住宅を作っていこうか。なので、道をまず、ちょっと芝付きにしちゃうか。こっから入ってけるような道を、まあ、なんか2本ぐらい。こうつなげて、でここに作っちゃって、まあこっからどんどん広げる形でいっかな。なのでまずは、まあこの辺りまでか。こういう感じで作っちゃって、はい。まあ今回のパートも2時間ぐらいで、何人ぐらいなんのかな、これ6万人ぐらいなんのかな、もうちょっと増えんのかな。まあ一旦住宅をバッと増やそう。これは選択でいいよね。この辺りからぐっと高密度の住宅街ができます。で、水と電気を通したいんで、人の行動を制限するつもり。どうちゃらこうちゃら。まあ、一旦、ここでいっか。で、まあ、雑に引いちゃってもいいよな。商店街も増やさんといかんね。オッケーオッケー。なんか若干処理が重かった気はするけど。ね、これどんぐらいまで増やせるんだろう。これ搬出先のあれがないって言ってるんだけど、
ここの道いいな。ちゃんとつながってるもんね。道路の渋滞が半端なくなってきたな。これはだから、こっちだな、多分。うん。なので、これでかい道を一個、もうこのなんだろう、伸ばしゃいいんじゃないかな、こっちに。一旦これバーって引いて、ここにつなげるさ、道路を作っちゃえばいいんじゃない。で、うわ、ここ。できればここ、ここ使用中ってどういうこと？90度で、どういうことこれ。ここと繋げちゃう？で、こうか。これである程度解消するんじゃないかな。まあ様子見ていきましょうか。で、商店街エリアを、まあ、ここに作るか。作ろうか。超でっかい商店街エリア。道が広いな、そこ。まあ、こうして、一個この辺にあってもいいかな。で、まあ、この辺りから、一つここ置いて、だーっと広いのを作るか。ここと、あと、ここと、こういう感じかな？はい。で、水を引く。まあ、電気は来るでしょう。まあ、ここにつなげちゃって、あとはこっから延伸させれば、これ、ここか。いいんじゃないかな。で、微妙にここが足りないんで、こうしといて、で、商店街、高密度商業区域。これをここに、ドンと。さあ、廃墟がいっぱい増えてきたな。この廃墟問題をなんとかしたいんだよな。まあ、だから、教育だな、今度。学校をどんどん作っていこう。おそらく今足りないと思うんで、間違えた。なので、待てよ。道は大丈夫か？あ、道終わっとるか、これ。道終わってるな。
これあれや、先に道やった方がいいんじゃないかな。これやばいな。これやばいな。わあ、ここもすごい。ああ、でも結構ここは流れとるな。なんかでもめちゃくちゃ混んでるっていう印象はないんだけどな。まあ、いっか。で、そう、教育。高校が足りないよね、これ。なんで、高校を、まあ、このあたりとこのあたりに作るか。二つ。小学校もこの辺に作るか。うん。なので、まずは、じゃあ、小学校。ここに一個作って、高校も作ります。高校一個ここに作って、ここにも作るか。小学校の隣に高校。正直これはどうなんかなって思うけど。さあ。ゴミ大丈夫かな？搬出とか大丈夫か？ 88。80。うん。ちょっと進めてこうか。さあ、いきなり死者が出た。どうだろうね。まあ、ゴミ問題はちょっと出てくるわな。あと道路。交通状況がどうなるか。まあでも、そうだな、ちょっと苦しいかな。まあ、住宅も建ってきてるし、ただま、人口は増えてってるからな。別に今のままでも10万人は全然目指せそうな感じはある。まあ、全部をさ、問題解決するのって基本無理だと思うから、ある程度は仕方ない部分も出てくんじゃないかな。こういうさ、どうせまた立つもんね。これ？ただまあこれはちょっと気になるよね、この辺。さあ、火災が発生した。これ一回止めよっか。警察と消防どうなってる？あー、これね、消防も一個あってもいいかもな。消防二つあってもいいな、ここに。警察はまあ大丈夫か。うん。警察と消防かな。電車もまあまあか。焼却状況。これか、ゴミの収集もう一個増やした方がいいか？なあ。ゴミ。ゴミ一個増やして、もう一個増やせるか、ここ。で、
消防。消防本部置くか。ここに。いいんじゃない？うん。いや、いい。まあ、なんだ？次、6万人？マイルストーン。6万で7万5千か。あ、でも7万5千でメガロポリスなんだ。さあ。うわ、でもここの道路やばいな。これどうなんだ？あ、いっぱいなった。これは搬出に変えないといけない。まあでも大きな問題は出てないんだよな。うん。で、商業施設もそろそろ出来上がってくるんじゃないかな。で、ここさ、信号撤廃してもいいと思う。どうやってやんだっけ。交差点で、これ消せるのか。交差点の信号を全部消す。これどうだ。割と流れるんじゃないかな。さあ、ただ商業施設需要があんのに立たない。これはなんだ。これはなんだ。これはなんだ。低密度の商業区域が。これ一回さ、ちょっと低密度にしてみよっか。これなんで立たないんだろう。はい。あー、まあ立つか。あー、まあまあまあ、反応がちょっと遅かったぐらいか。うん。じゃあ問題ないな。いや、全然問題ないよ。めちゃくちゃ順調に増えてる。あ、電気がなかった。失礼しやした。ないというか、あー、そうかそうかそうか。そうか。そういうことか。これはじゃあ、この辺からちょっと、拝借するか。ここ一本だけ引くわ。ここに商業施設できることで、多分この辺の搬入したもの、送り先は多分ここにできてるから、解消されてくると思うけどね。さあ。じゃあ、原子力発電所行くか。でも、あ、ここに作る？
これ作るのありやな。道だけ引いてここにドーンって引いて、でスタート。斜面が急すぎます。行ったぞ原発来たぞ。水が通ってなかった。うわー、なんか送り先がない。これはでもどうやって解消しよう。でも商業施設が建ってるからさ、大丈夫なはずなんだけどね。何がないんだろう。生産した商品を販売する店舗が足りません。だから普通の商店街が足りないのかな。あれ、電気がオワコンになって、なんだこれ。これあれか、原発のあれが届いて、あ、届いてなかった。失礼しやした。これでどうだ、行ったろ。よし、原発の能力やば原発の能力やばくね。っていうかこれやばいな。多分だけど普通の低密度が少ないから起きてんのかな。なんかそんな気もするんよね。だからここに低密度一回敷くか。低密度が出来上がってこれば多分ここ解決すると思うけどね。さあ、ただ何かが足りない気がすんな。情報を見ていこう。地価が低いね、ここ。まあ、何もないからか。外部との接続。商品。これ。これなんかあった？ってんのか。どうなんだ。多分こう、輸出とか産業、商業、まあでも別になんか大丈夫な気するけどね。家事は大丈夫だよ、さすがに。なんだろうな、これ。生産した商品を販売する店舗が足りません。ソーセージ、ちょっと廃墟が多いな。警察なかったっけ。
警察立てようか。いや、でもここにあるから大丈夫だけどな。じゃあ、いっか。廃墟やばいな。多分、まあ、これだな。この渋滞が、ひどすぎて、って感じになってんのかな。こっちは割と流れてるから、今度は、街の中だな、これ。多分、その商店街に行くまでに時間がかかりすぎてんじゃないかな。廃墟ばっかになってきた。これやばい、人口減ってくぞ、これ。こういうのはちゃんと消してった方がいい。これやっとかんと人が減ってっちゃうよね。廃墟が復活することって多分ないから。あんのかな。どんどん廃墟ができる。ただその間に5万人になる。人は増えてくな。うん。人口5万人になるぞ。5万人になった。よし。まあでもまたなんかこれ建物建つのかな。あ、ここ満杯だ。搬出が多いな。これ回収しよっか。71か。ここは満室。まあちょっとゴミゴミしとるかな。やーべえな、ここ解決したいな。動かねえもん。いやー、ちょっとずつこれ限界が近づいてきたな。これ難しいね。これ多分、そうよね。ここに、この商店街エリアに、行きたいんだけど、いろんな車と合わさってみたいな。ここもすごいな。ああ。っていう感じだから。いやー、そうやね。多分道路だ、これ。問題は道路にあるわ。だから、あ、でも地下の道路ってこれ、行けんのかな？ちょっと一回地下に道路掘ってみたいな。ここに、こういう、で、そう、地下を降りてって、
あー、ここ使用中になるのか。あー、それ苦しいな。それ苦しいね。それ苦しいな。でも、あ、どうだ、どこに行きたいんだこれ。いやー、ここに行ったとしてもなーって感じだもんな。まあそうか、こっちか、やるんだったら。これやから、こう作って。うわー、難しい。むずいな、これ。これむずいな。あー、いやー、どうしようかな。あんまり意味ないんだよな、これ。本当はここ突っ切りたいんだよな、この辺とか。線路のおかげでって感じだもんね。ならば、こっちっていう手もあるか。こう。これ、この道使う人いる？いなくね。まあいっか。この辺のゴミ回収やばいね。一個ここに作るか。この辺に。でお金はすごいあるんだよね。うわぁ。ちょっと待って。もうここ買うか。買って。やばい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 。なんかやばい。なんかやばめ。いや、お金めっちゃ増えとるけどね。もういいわ。ここに増やすわ。住宅街。ここにバーッと増やして、高密度で、増やす。はい。で、ゴミ回収を、ここにやる。これ、やばいなぁ。道路なんだろうけど。ただ人口とお金は増えてるからな。なんかそこまで問題視にしない、
してないというか、しないというか、問題なんだろうけど。生産した商品を販売する店舗が足りない。これの対処方法をちょっと調べてみるか。生産した商品を販売する店舗が足りません。ああ、まあそもそも産業エリアが広い。一般産業区画を増やす。一般産業区画を減らす。工場を減らす？ああ、でも工場のあれだな。需要が増えとるな。ってことは？ってことは？っていうかね、あの、あれがやばい。多分、増えすぎたんだろうね。小、あの、こ、産業が。産業増えすぎっていう感じだと思うので。まあ、一旦産業を、産業というか、まあこの状態でも別にいいんだろうけど、とりあえず人口が減ってかなきゃいいよね、今の段階では。あ、道がなくなった。ただ廃墟多いな。これまた学校とか見てこうか。下水処理が若干間に合ってない感じはあるな。ただめちゃくちゃ問題になってるのはないよね。あー、図書館作る？それありやな。うわ、でもここよりはこっちの方がいいんだよな。ドン。まあ、いっか。水？ああ。そういえばそうやった。これは多分産業区域が広いんだろうね。多分そうだな。まあ多少産業なくてもいいんだろうね。金がマイナスに転じるんだったら、なんかしないといけないかもだけど、
めちゃくちゃなプラスなんだよね。資金はもう本当に増えてる。まあだから今の段階でなんか策を講じないといけないっていう状況でもないんじゃないか。強いて言うなら教育のあれを増やすか。小学校。ここと。このマーク何？このマークなんやろ。あ、すでに存在しています。一個しか置けないのこれ。なんかそんな感じするな。ただ満帆になったぞ。これは満杯だから搬出して64で回収しに行くか。37回収、64回収に工事を。うん、もっと人口増やそうか。全然6万人いくな。まああとはこっちの方に増やすか、まあこっちを増やしていくかだよね。こっち増やしていく？うん、こっち増やしていこうか。だーっと。だーっと増やしていくよ。ここがブーンと増えたら、でかくない？まあ、ここ一個引いて、あとは、住宅を。ごっそり。行って、しかも産業を一回ほったらかしにするか。別に金増えてるからさ。廃墟だらけだと多分人口減ってくんだよね、でも。霊柩車が来てないのは大丈夫なのか、これ。その死体処理ってあったっけ？あれか。ん？どれやっけ？これか。仮装、埋葬3000。仮想上の満足度。これ作るか。はい。ここに作れん？無理か。まあ、ここに一個作って。いや、金はめちゃくちゃある。あ、で、商業の需要がだいぶ増えてきたな。うん、まあ廃墟あるけど、人口も金も増えてるしな。まあ一旦商業増やすか。これ
あ、水通さないと。干からびる。干からびる前に、まあオフィスもあんまないんだけどな。まあここに商業かな。うん。なので道を整備して、なんか別に普通の道でいい気がするな。うわ、でもどうしようかな。こっちに増やすか。こういう感じで。で、ここを、こうする。出来上がってくるでしょう。さあ、廃墟がだいぶ増えてきたか？勝手にはなくなんないんだよね、多分廃墟って。水足りるか、あそこ。足りるね。で、あとは、ひたすら、同じようなことを繰り返す。まあそれで増えてってるからね。工場の需要がだいぶあるな。これだからあれだな、オフィス作るか今度。そうだな、オフィスだな。あ、これなんだ、なんか新しいアイコン出てきた。燃料が足りない。あ、大丈夫か。これあれだな、産業の需要が伸びてる。ああ、そうだね。やっぱオフィス作れって言ってるわ。オフィスがあまりにも少ないからね。じゃあオフィスエリアを、じゃあここに、ごっそり作るか。ここに。超オフィスエリア。ああ、そこに地下鉄あんのね。ちょうどいいじゃん。こうなんか、雑に作る。で、ここもオフィスにする。あ、オフィスすぐ立つ。これオフィスのあれだったな、多分。まあだから、そうね。ここオフィスにしてもいいかもな。でも汚染されちゃってるからな。汚染されちゃってる以上は、これ規模を大きくしてここなんとかするしかないから、もうしばらくオフィスだな、これ。うん、まあ、そこまでめちゃくちゃな問題にはならんな、これ。まあ、金があるからなんとかなるしね。はい、ってことで、
まあ、だいぶ、お金にも余裕あるし、今1時間やったところでもう6万人になろうとしていると。さあ、学校でも作るか。あ、一応情報見とく。もう資金がとんでもないことになってるけど。まあ雇用率もしっかりあるし、教育レベルも上がってる、学生も増えてる、観光客なんか一瞬落ちたけどまた戻した。幸福度もまあまあ OK。で、資金もぐっと上がってるし、予算も上がってる。価値ももう二次曲線のように上がる勢いでいますと。で、人口は？うん。素晴らしい。これ6万人になると何がもらえるんだろう。マイルストーン。あれ？ああ、そうそう。この6万人だと航空か。空港が作れるようになるんだ。ええー。まあ、暇だし作るかって感じだけど。でも、暇ではないっていうのが。ここの道も限界だよな。あ、ここの道使う人いるわ。まあ、ちょいちょい通るのか。でも流れてないわけではないからね。その高速がめちゃくちゃ詰まってとかが一番問題だと思うけど、そうはなってないもんね。このゴミ収集車の嵐はやばいけどな。そうだよな。産業区域をちょっと潰したとしても、まあそれがオフィスになってくれればいいけど、なかなか難しそうだもんね。あ、ついに下水処理が追いつかなくなってったかな、これ。あ、もしかこれか。ちょ、これ移動しよっか。移設します。で、下水の処理も多分追いついてないんで、排水だよね。排水。これどうなっとんの？二つぐらいつけて、で、ちょっともうこれあれやな、話そう。水道管一回、どうなった？つなげて、この施設も移設で、ここにして。管をつなげると。これでやろう。ああ、でも水取ってくるのはちょっと足りないのか。廃墟を。でも人口めっちゃ増えてる。ちょっともう、水取るのを増やすわ。もう一気に増やす。これならええやろ。うん。
そうね、ここも汚水だらけになっちゃってるから。ああ、すごいことになって、垂れ流しもいいとこ。やばいな。で、廃墟だらけになってきたけど。大丈夫か？まあ、あと交通のアクセスを考えてやらないといけないかなっていうのがあるよね。そうなんだよな。心道あんま使わないもんね。ちょっと失敗だったな。まあこのセンターサークルをどうするかなんだよな。そうだよな、これな。これだからもう一個、もう一個ね、ここすっ飛ばしで行けるルートを作ってみるか。この辺からあ、そうそうそう、こうこうつなげてみたいな。一個こうでしょ。ここ行けねえのか。わあ、6万人来た。ここでこうして、こうして、こうするみたいなさ。これ割とありな気がするな。ただこれ全部一通でよかったわ。調整？まあまあいっか。え？いやこれ絶対一通のがいい、一通のがいい。これ一通にしたい。一通にできないのかな？あ、手段？うわ、ちょっと待って。でもこれ消すか。消します。やべ、間違えた。ああ、間違えた。ごめん、ごめん、ごめん、ごめん。ごめんよ、ごめんよ。ごめんよ。ちょっと増えてきたもんね。で、これ一通だから。これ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 。結構有用なルートじゃない？
ダメかな。さあ、あ、泥棒がやばいっすね。警察署作ろう。警察署。ここに作ればいいでしょ。いいでしょ。ボン。行ってこい、警察。何がジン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 になってた。警察が行ったんで、うん、まああとは同じような感じかな。あ、でもあれか、商業施設のあれだな、需要がえげつなくなってるけど、ここに作るか。でこれを搬出にして回収にして、これを搬出にしてでいっかな。きちいな、死体処理か。ここは墓地1個作るか。よし、まあまあまあいいんじゃない。あとはさっき作ったルートに車がまあ多少は通るか。でもこの産業の方に行く車もえげつないからな。ここの道すごいよな。まあでも左に流れてくれる車が増えてくると、ここも割といいと思うんだけどな。まあだからあれか、そうだね、もうこっちつなげる。いよいよここのこの手段を取る。いよいよこの手段を取り始める時が来た。これやれば多分割と行ってくれるんじゃないか。ここ別に一通じゃなくてもよかったか。うん、まあまあ一通でいっか。そうだな、ゴミがやばいね。あ、いつの間にか問題が減ってるな。ゴミがやばいな。ちょっとゴミの状況を確認。焼却もやばいか。これな。いや、これ多分あれだわ。こっちにまた道作った方がいいわ。こっちに作って。こういう感じかな。
あ、なんか変な道になっちゃったけど、まあいいでしょう。緑道になっちゃった緑道の地下になっちゃったけど、まあまあいいでしょう。うわ、ゴミ問題がやべえな。でもここにいるんだけどね。ここにいてこんな問題出る。まあ徐々に減ってはいくか。だいぶでも増えてきたな、区画が。で、お金もすごいことになってるけど。ん？まあ、電気ないっすか。失礼。気づかなかった。失礼しました。うん、なんか落ち着いてきたな。こうなると、人口がめちゃくちゃ増えてってるから、あ、ちょっと待って。これすごいな、でも。ここ商業作る？ボーンって。それありよね。それありやな。でっかい商業区域を作るか。こうして、こうして、まあ一旦はこんなもんで。高密度の商業区域をボーンと作って、で、しっかり水を通す。ん？水が臭くない。大丈夫よね。あ、ん？なんだこれ。ようわからん。たまたま発生したやつか。こうして、こうして、電気、電気、電気を通す。 OK。 まあ廃墟は多いけど、人口も増えてるし、お金も増えてるし、まあ、何か大きな問題起こったとしても、金があれば、解決できそうだね。まあ、あとあれか。渋滞問題だけは大変そうだから、それを何とかすればって感じか。なんかでも、そうなんだよね。めちゃくちゃ渋滞もやばいわけじゃないから今は。これで言うと、まあここ多いのは別にいいよね。ここはちょっとあれかもな、やっぱり。でもこれ三車線だよね、確か。それでこんなになってるからな。まあ、あとここに多いのは多分、こういうのをやったったらいいんだよな。
こういうのやることで解消されるでしょう。こっちもちゃんと使われるようになると、多分ゴミ収集も行きやすいと。ああ、いいんじゃないか。だいぶ、うん、あー、ここ多いな。よし、あとは7万5000になるとメガロポリスになるよね。それだけ見たいな今回。もう次回10万人いけるか。放置してるだけでいけそうな気するけどね、なんとなく。あと災害とか来んのかな。なんかそれも気になるな。来た？もしかして。なわけねえか。あ、これはなんだ、若干あれか。ここにもろ過作るか、めんどくさいから。もう一個。下水処理で、こいつを、違う。こいつを移動で、こうやって、移動させると。下水をなんか吸い込んでそうな気するよな、ちょっと。ゴミ収集もどうだ？50%。 44だった回収フェーズに行こう。77 38、回収に行こう。96の56、これも回収に行こうか。これなん、あー、予算か、税金。まあ、これで何も言われてないからな、別にいいや。満帆になった。搬出。でも人口の増え方がちょっとちっちゃくなってんな。これは何だろう。あー、なんかマイナスに転じてる。ちょっと待って。これあれじゃないか？これじゃないか？これな気するな。ちょっともう一気に移動させよっか。なんか下水じゃなくて、あー、こっから引っ張ってくるかも、水は。なんかそれに変えた方がいい気がするな。金もあるしさ。なのでちょっと大移動するわ。まずはこいつを移動で、このね、綺麗な水を取ってくると。でもあれか、多分なくなるんだろうね、この水。
有限だから、雨降らないと。3。ああ。違う。こうして、ここに、設置。あれ？これでいいよね。で、あとは、川じゃなくて池の水をもう全部、池っていうかこれ、池か。池なのか。まあこの汚水の処理とかもな、結構、大変だよ。まあ、ここ二つにしよっか。一回でこれで、くっつけて、で、そのままここにくっつければ、いいんじゃない？少なくともあの汚水ではなくなるから、ん？あ？待って。あ、電気か。失礼。そうだった。まあ、でも電気も別にこっから、ビーっていけるもんね。これはやばいぞ。大問題だ。一気に解決。ああ、多分それが原因だったな。汚水が原因だ。だから綺麗な水をもうどっかから取ってこないといけない。まあ、いずれ、あ、てかこれもあれ動いてねえじゃん。まあ、これも移動しよっか。移動させます。綺麗な水にします。これも綺麗な水にします。で、管をつなげる。 OK。うん、いいんじゃない？だいぶいい感じに人口も増えてきてる。お金もめっちゃ増えとるな。66,746。他っとけばもうこれ75,000いくやら。うん。泥棒？死体。死体気になるけどな。でも墓地ここにあるもんね。霊柩車が動いてくれればもう別に問題ないんだよな。まあ大丈夫でしょう。こういうのは、やった方がいいよね。もう77か。さあ、7万人になる。いや、でもだいぶ増えてきたね。で、これ、今パート4つでしょ？ 8 時間ぐらい。合計で。
8時間ぐらいでこんなんなるんだな。いい感じじゃん。これがどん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 規模が広くなっていってみたいな感じだよね。ここどうしよっかね。もう周りが汚水で、まるで東京湾みたいな、そういう感じで、この綺麗な水をもう全部吸い上げるように、いつまでもつかっていうところやな。まあ特に大きな問題なく進んでるね。そしてオフィスの需要が、あ、オフィスがもう埋まったな。すごい、オフィス区画が埋まった。だったらもう一個行こうか。もう一回行くよ。もう一回オフィス。で、どれだっけ、これか。もう一回オフィス。おお、すぐ立つ。ただこれは水が多分通ってないんで、水を通します。はい、いいんじゃない。ちょっとここ独立しちゃってるもんね。うん、まあ混んどるな、これな、これな、すごいな、これすごい、すごい、お金もめっちゃ増えとる。まあこのまま行けば、まず7万人になると。住宅需要が止まってんだよね、ずっと。一応あれか、満足度とか見とくか。そう、健康とか多分人口に直結してきそうな感じだよね。あ、これゴミ問題出るな。これはじゃあ見ましょうか一回。教育、あ、小学校、ここ大学も足りない。はあ、これはじゃあ作りましょう。小学校の満足度でいくと、ここに1個、ここに1個、それから高校の満足度もここが低い。小学校の隣に高校。まあここにも作るか。え、これ高校一軒でさ、何人？千か、千しか増えないのか。そうか。で、総合大学、ここに作るでしょ。大学だった。うわー、でもなー、どこに作ろう、これ1個大学作るか。大学2つ作った。多分高校がまだ足りないんだよね。
こんなに高校あんのに足りんのか。高校こんなにあってもな。まあなんかこの辺はちょっとリアルとは違う感じだよね。小学校もってこんなにあるんだよ。もうここ隣にもう一個作ったらうっかなっていうぐらいの勢いで。ここに小学校もう一個。ははは。よしよしよし。さあ、オフィス区画も一気に立ってきてんな。すごい。で、やはり徐々にゴミ問題が発生している。これはね、やばいね。一旦ここは、搬出を停止して、この量を一気にって考えたらきついなぁ。まあ、これででも台数増えたから徐々には減ってくると思うけどね。さあ今1時間半7万人。人口7万人来た。さあ、10万人まで残り3万。になった。まあ、10万人になったらこの企画は一旦終了かな。だいたいこのゲームのやりたいことも分かったし、楽しめてるんで。いや、これ、あれか。ゴミか、回収増やすか。ゴミ回収増やしたいけど。ここに2個。ああー、しまった。しまったわ。電気が停電してんの、これ。原発んとこあれ。あ、まあでもこれでいいのか。で、ここにね、道路作る。これをこう。失礼しました。ん、あー、水もね。ゴミ問題やばい。ゴミ問題やばいな。あれ、これさ、焼却が間に合ってない説ある。そうだよね、多分。焼却間に合ってないのやばいな。これでも騒音になんだよな。これで焼却場立てまくってるけど、これでどう？やべえ、ゴミ問題やばすぎ。これに加えて交通状況が悪いととんでもないことになっちゃうんだよな。メガロポリスまでもうちょっとなんだ。頑張ろうぜ。まあ、徐々に解決してってるから、大丈夫だと思うけどな。
なんだこれ。地下が低い。来たね、地下上げ。地下上げはなんかこういう。こういうなんか、水上カフェ、海岸線が必要です。無理だ。これは？もうここに娯楽一気に置いてってみるか。地価が低いのはあれよね。この辺もやばいよな。なので、これオフィスまだ足りん？すごいな。オフィスが、もうこれもう、ごっそりオフィスにする？あ、でもこれ商品足りないって言ってる、もしかして。そういえば。顧客が足りないか。顧客足りないのはもう、しょうがねえな。これ多分まだオフィスなんじゃないかな。オフィス、こっちに作るか。そうだね。巨大オフィス区画。でもこれやると多分人が一気にこっち来るから、まあでもそれならそれでいっか。ここね、ごっそりオフィスで、多分水道と、こうかな。で、搬出。うわ、これやばいな、ゴミ。お、なんて素敵な街なんだ。さあ、オフィスが一気に立ち並ぶ。うん、いいね。さあ、そして94。90、73、96。やーべえなー。82、82。あれ、これゴミ問題結構やばいな。45一回回収だな。さあ、75000まで、もうちょっと、そして1、10、100、1000万、10万、100万、614万ドルのお金がある。614万ドル、どんなもん。614万かける、今の、じゃあ150円でいきましょうか。650万、あ、ちゃちゃちゃ、620万かける150、9億3000万金がある。すごいじゃん。さあ、ゴミが山積みになっています。いや、わかってるんだけど、焼却がこれ追いついてないよな。
焼却場めちゃくちゃ作ったけどな。焼却容量。めっちゃ作ったけどね、焼却。もうあとどこに作りゃいいんや。この辺作りたくないもんな。ここか。いやーでもそれだな、多分焼却が間に合ってないわ。いよいよもう焼却場のオンパレードにしないと。やばいことになってくる。これでいいのか。立てまくったけどな今。さあまた人口がちょっと伸び悩んできてはいるが、多分ゴミのせいだな。72,000。これで85、69、94、88、79、79。さあちょっと人口が苦しいところ、これをどうするか。だけど需要もない。大丈夫か。特に何もしなくても増えてってはいるけど、ただ増え方がちょっと、小学校で火災が発生しました。消防見てみようか。じゃあ、なるほどね、なるほどね。じゃあ消防署もうアホほど建てるわ。消防署もアホほど建てる。まあでもここにもいるか。もう一個作って、もう一個作って、もう一個作る。これでどうよ。送電網との断絶。これ何？販売する商品が足りません。なるほど。ついにオフィスじゃなくて、工場だ。まあ、でもそれは、まだ一個しか出てないからな。それが増えてきたら多分、ちゃんとした工場をガッと作んないといけないっていう状態になるのかな。ちょっと状況良くないな。まあ67か。86。ちょっと伸び悩んでる。80で回収に行くのもな。この伸び悩みをどう見るか。73,000。まあ、今回は75,000で、一旦終わろうかな。メガロポリス。その先へっていう感じで、次回、5月号として、出せればいいかな。まあ、なので、まずメガロポリスになったら何が起きるかっていうのをちょっと見てみようか。
まあそこまでは別にカットはしないですが。これ何？複数の問題。廃墟になるじゃん、これ。まあちょっと廃墟多いな。まあでも人口ちょっとずつ増えてるからな。ただお金の増え方もちょっと減ってる気がするんだよね。これなかなか10万人って難しいかもしれんな。まあ、とにかくボーンと規模っていうわけにもいかないしさ。いろんな問題発生してくるから。多分交通なんだろうね、これ。交通のせいがありそうだけど。これかな？これですな。これですな。あ、でもめっちゃ増えてる。いや、これだろう。止まっちゃってんだもん。これ信号あんの？これ信号いらんくね？って思うのは俺だけか。あ、でもないわ。なんで止まってんだ？ここか。めっちゃ止まってるよな。警察がいるからか？ちょ、なかなか苦しいな。なんとか7万5千まではこぎつけてほしい。そうしないと今回終われない。で、問題はいろいろ山積みになってきてはいるけど。ゴミはどうだ？ 71、72。もうこれ一回回収に行こう。多分回収しないとやばい。77、88、81。多分、すごいな、ここ。ここすごいな。止まっちゃってるもんな。さあ、なんとか7万5千まで持っていってほしい。ただ、ちょっと苦しいか。人口の増え方が、ちょっと人口の増え方がやばいな。ああ、減ってってる。さあ、残り1000人で、まさかの事態だ。まあもうこれはでも、ゴミ処理場をもう増やす。っていうのがまず第一にやれることよな。ここに増やす。あとは、ここに増やして、あんまりあそこ置きたくなかったけどな。まあ、いた仕方ないか。プラスになってくれんかな。一応プラスにはなった。ただちょっと苦しいな。なんとか7万5千にはなるとは思うけど、ちょっと問題が、
これ何が問題だ逆に。だって学校も別に。どれどれだ。ああ、学校もあるし。健康度。医療もだって大丈夫だし。まあでも、あれか、死んでくタイミングとかが あるからかな。死亡率が高いと、そりゃ、あれだよね。死亡率。死亡率、出生率。まあ、そうか、ちょっと上がってはいるのか。で、出生率がちょっと下がってる。よって人口は増え方がちょっと遅くなる。はわかるけど。249。もうちょっとなんだよ。もうちょっと頑張って。あーでも全然増えないなー。うん、減る。うわー、メガロポリスまで一歩手前なんだけど。何が足りない？公園とか。あれか、幸福度を見てみようか。いや、でも低いとは別に言えないけどな。別に低いとは言えないな。産業の幸福が若干低いのもあるかもだけど。まあ、あと地価か。地価ちょっと上げるか。そのためには、レジャー施設。これと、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 手置いてくとかかな。ゼロ。いや、頑張ってくれ。74,370。380。390。なんか一歩下がって二歩進むみたいになってんな。74,400。ちょっと増え方がしょぼいな。これ廃墟切ってった方がいいか？一回その作戦取るか。人が寄りつかんくなっちゃうから、多分廃墟あると。それが原因なのかな？ん？水？水？なんで？あ、いやもうこれはしょうがないよ。これはでももうしょうがないよ。やーべ、廃墟多すぎ。廃墟を切っていく作業を。でも結局廃墟になるもんな。
だこれ正直あんまり意味ないとは思うけど。そして工場じゃないかこれ。いよいよ、いよいよ最後の小手入れ。工場を作ったら多分増えるんじゃない。ちょっとそれ最後やろうか。ここにボーンと。こっちの黄色工場を。ここまで行っていいやろ。ここもいいでしょう。どうだ。で、水を。増やす。まあ、工場は立ってくるよね。工場立つと商品が流れてってなるけど、多分交通状況もやばいんだよね。あれでもここいなくなったな。なんだ向こうか、どっちやったっけ。こっちか。ああ、ここだな。74,700。いやー、最後のこのギリギリのせめぎ合い。っていうかだってね、別に住宅街ちょっと増やしゃ増えんじゃね？人口って。これでどう？もうちょっとだ。もうちょっとよ。74,800。まあ一応プラスには転じてるから、そろそろなんじゃないか。まあでも死体が多いな。さあどうよ。もうあと100人だ。100人。もうちょっとだ。お金も結構あるな。960。来たんじゃないか。980。来た。メガロポリス。来るぞ。980。88。いや、じっくりじっくり。来た。うわー、ついにメガロポリスになった。うわあ、多分こっから増え方が難しくなってくるんじゃないかな。隣接する地域の併合が可能になりました。はあ。なるほど。まあということで一回この辺までにしときましょうか。じゃ、ちょうど2時間。はい。ということで。メガロポリスは達成できましたと。次回、10万人へ向けて、新たに、まあ、この辺から難しくなってくるのかな。テコ入れをしていきたいと思います。はい。今回は以上です。お疲れ様でした。また5月で。